今日はですね、こちら福祉川オートキャンプ場へ来ております。もうちょっとね、サイトがどこかわかんないんですけど、目の前に川が見えますね。今日はね、予報だと34度までになるね、真夏日でございます。サイトがね、こちらになります。木の下なのでね、夏とか暑い時はね、ちょっと影になって良さそうですね。こちらに今から設営していきます。恐るべし着火剤。
たまらん、匂いが。昨日めっちゃ臭い。俺やるかそこ全部削れてる笑ダメじゃん。映ってるから。あ、着火剤ですか。そうそう。じゃあもうそれだけだとね、多分つかないと思う。うん。ちょっとね、火力の強いのも入れてやんない。火に油を注ぐってそのことだよ、まだ。せっかく塗ったのが。これはえらいこっちゃんだ。びっくりした。おー、すごい。めちゃめちゃ美味しそう。急げ。いきます。ありがとうございます。プレゼントまでなんで開けてみる。おー、ああ、この色のやつね。狙ってたやつ。テントに合わせました。ありがとうございます。